皆さんどうも、山暮らしの狼ちえちゃんです。皆さんに今日はお願いがあります。どうか狼って聞いた時に噛みますかって聞かないでください。彼女はハイブリッドウルフ、いわゆる狼犬のライラ様です。彼女は狼度が強い狼犬なのですが、それがゆえにとても臆病です。本来狼は警戒心が強く、仲間以外には懐きません。なので私以外には基本的に知らない人と怖い人という認識で怯えてどっかに飛んでいってしまうぐらい臆病なのです。実際に戯れているところをお見せしたいと思います。